渦の手芸を知っていますか？渦の手芸は植物学ではオキナグサと呼ばれますが、オキナグサという名はなんだかあの優しい若い花を表さないように思います。そんなら渦の手芸とは何のことかと言われても、私には分かったような、また分からないような気がします。それは例えば私どもの方で猫柳の花芽をベンベロと言いますが、そのベンベロが何のことか分かったような、分からないような気がするのと全く同じです。とにかくベンベロという言葉の響きの中に、あの柳の花芽の金美ロードの心持ち、滑らかな春の初めの光の具合が実にはっきり出ているように、渦の手芸という時は、あの金光下科のオキナグサの黒ジュスの花びら、青白いやはり金美ロードの刻みのある葉、それから6月のつやつや光る感毛が皆はっきりと目に浮かびます。真っ赤なアネモネの花のいとこ、君影草やカタクリの花の友達、この渦の手芸の花を嫌いなものはありません。ご覧なさい。この花は黒ジュスででもこしらえた変わり型のコップのように見えますが、その黒いのは例えばブドウ酒が黒く見えるのと同じです。この花の下を始終行ったり来たりするアリに私は尋ねます。お前は渦の手芸は好きかい、嫌いかい。アリは活発に答えます。大好きです。誰だってあの人を嫌いなものはありません。けれどもあの花は真っ黒だよ。いいえ、黒く見える時もそれはあります。けれどもまるで燃え上がって真っ赤な時もあります。はてな、お前たちの目にはそんな具合に見えるのかい。いいえ、お日様の光の降る時なら誰にだって真っ赤に見えるだろうと思います。そうそう、もう分かったよ。お前たちはいつでも花を透かしてみるんだから。そしてあの葉や茎だって立派でしょう。柔らかな銀の糸が植えてあるようでしょう。私たちの仲間では誰かが病気にかかった時はあの糸をほんの少しもらってきて静かに体をさすってやります。そうかい。それで結局お前たちは渦の手芸は大好きなんだろう。そうです。
つけておいで。この通りです。また向こうの黒いヒノキの森の中の空き地に山男がいます。山男はお日様に向いて倒れた木に腰掛けて何か鳥を引き裂いて食べようとしているらしいのですが、なぜあの黒ずんだ金の目玉を地面にじっと向けているのでしょう。鳥を食べることさえ忘れたようです。あれは空き地の枯れ草の中に一本の渦の手毛が穴をつけ、風にかすかに揺れているのを見ているからです。私は去年のちょうど今頃の風の透き通ったある日の昼間を思い出します。それは小岩井農場の南、あの緩やかな七つ森の一番西の外れの西側でした。枯れ草の中に2本の渦の手毛が、もうその黒い柔らかな花をつけていました。まばゆい白い雲が小さな小さな切れになって砕けて乱れて空をいっぱい東の方へどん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 飛びました。お日様は何べんも雲に隠されて金の鏡のように白く光ったり、また輝いて大きな宝石のように青空の縁にかかったりしました。山脈の雪は真っ白に燃え、目の前の野原は黄色や茶の島になって、あちこち掘り返された畑は飛び色の四角な切れを当てたように見えたりしました。沖縄草はその変幻の光のトリックの中で夢よりも静かに話しました。雲がまたお日さんにかかるよ。向こうの畑がもう影になった。走ってくる。早いね。もうカラマツも暗くなった。もう越えた。来た。もう暗い。急にあたりが青くしんとなった。だけどもう雲が半分お日さんの下をくぐってしまったよ。すぐ明るくなるんだよ。もう出る。空。あ、明るくなった。ダメだ。また来るよ。空。もう向こうのポプラの木が黒くなったよ。まるで曲り道路のようだね。あ、ごらん。山の雪の上でも雲の
空が青白くて光ってよく晴れてるだろう。そして風がどんどん空を吹いてるだろう。それなのにいつまでたっても雲がなくならないじゃない。いや、あそこから雲が湧いてくるんだよ。空、あそこに小さな小さな雲切れが出たろう。きっと大きくなるよ。あ、本当にそうだね。大きくなったね。もうウサギくらいある。どんどんかけてくる。早い早い。大きくなった。白熊のようだ。またお日さんへかかる。暗くなるぜ。きれいだね。ああ、きれい。雲のへりがまるで虹で飾ったようだ。西の方の遠くの空でさっきまで一生懸命泣いていたひばりがこの時風に流されて羽を変にかしげながら二人のそばに降りてきたのでした。今日は風があっていけませんね。ひばりさん、いらっしゃい。今日なんか高いとこは風が強いでしょうね。ええ、ひどい風ですよ。大きく口を開くと風が僕の体をまるでフィルムのようにぼっと鳴らしていくくらいですからね。わめくも歌うも容易のこっちゃありませんよ。そうでしょうね。だけどここから見ていると本当に風は面白そうですよ。僕たちもいっぺん飛んでみたいな。飛べるどこじゃない。もう2ヶ月お待ちなさい。家でも飛ばなくちゃなりません。それから2ヶ月目でした。私はご明神へ行く途中もういっぺんそこへ寄ったのでした。丘はすっかり緑でホタルカズラの花が子供の青い瞳のよう。小祝いの野原には牧草や大音がキンキン光っておりました。風はもう南から吹いていました。春の二つの渦の手芸の花はすっかりふさふさした銀色の房に変わっていました。野原のポプラの鈴色の葉をちらちら翻し、ふもとの草が青い金の輝きを上げますと、その二つの渦の手芸の銀毛の房はプルプル震えて今にも飛び立ちそうでした。そしてひばりが低く丘の上を飛んでやってきたのでした。こんにちは。いいお天気です。どうです。もう飛ぶばかりでしょう。ええ、もう僕たち遠いとこへ行きますよ。どの風が僕たちを連れて行くかさっきから見ているんです。
ちの仕事はもう済んだんです。怖くありませんか？いいえ、飛んだってどこへ行ったって野原はお日さんの光でいっぱいですよ。僕たちバラバラになろうったってどこかのたまり水の上に落ちようったってお日さんちゃんと見ていらっしゃるんですよ。そうです、そうです。何にも怖いことはありません。僕だってもういつまでこの野原にいるか分かりません。もし来年もいるようだったら来年は僕はここへ巣を作りますよ。ありがとう。ああ、僕まるで息がせいせいする。きっと今度の風だ。ひばりさん、さよなら。僕もひばりさん、さよなら。じゃあさよなら。お大事においでなさい。きれいな透き通った風がやってまいりました。まず向こうのポプラを翻し青のオートに波を立て、それから丘に登ってきました。渦の手裏は光ってまるで踊るようにフラフラして叫びました。さよならひばりさん、さよなら皆さん。お日さん、ありがとうございました。そしてちょうど星が砕けて散る時のように体がバラバラになって一本ずつの銀毛は真っ白に光り、羽虫のように北の方へ飛んでいきました。そしてひばりは鉄砲玉のように空へ飛び上がって短い短い歌をほんのちょっと歌ったのでした。私は考えます。なぜひばりは渦の手下の銀毛の飛んでいった北の方へ飛ばなかったか。まっすぐに空の方